久しぶりに見て、あ、この人誰って思う時とか、
とあったんですけど、特に1年生はまだちょっと顔覚えられてない子とか名前覚えられてない子とかいるので、まあ、今日仲良くなれたらなと思います。はい。あとはそうですね、なんかもうすぐ文化祭、結構なんか今年は早めのようで、まあ、文化祭今年はいつも通りできるみたいなんですよね。すごい、なんか久しぶりに、まあ、今日もそうですけど、久しぶりになんか活動できて嬉しいですね。なんか1年生とかサークルなくて、なんか大学楽しいんですかって感じなんですけど。楽しいですか？私がなんか心配なのは、まあ、サークルがこのままなんだろう終わっちゃわないかなっていう、なんか例えば私合宿係なんですけど だったんですけど、そうだよね、でも何もない、やってないじゃん、やってなくないか、引き継げって言われてて、え？早く引き継いでもらえって言われてて、2人？取られるタあ、エージェントイプ。に？ああ、そうだよね。でもさ、何教えていいかとか分かんないでしょ。私が何教えもてわかないんからない。さ。だからなんかそういうのを、なんかどうやってやるのか分かんなくなって、なんかだんだん先輩が卒業しちゃって、なんか部活がね、成り立たなくなるのとか怖いんで。もう一年全部私でも海外からです海外よにね。1年プラスを決めれば。一応来年もいるんですけど、卒業はしてないんですけど、まあ、まあでも合宿のことだったら全然 LINE で答えるわ。なんかだから1年生とかも、まあ、なんか今日みたいなイベントの日に、まあ、先輩と仲良くなっていて、なんかいつでも連絡取れるような感じに、まあね、先輩方も努力してほしいですけど、まあ、私もそうだけど、終わらないように頑張りましょう。すみません。ちょっと水飲んでいいですか？